なことしても意味ないよ。もうやめようよ。何弱気になってんの、ムツ。誰かにチクったりしないでよ。君たちか。はあ、何のこと。クドのカバンに画鋲を入れたり、ゴマリさんのノートを破ったり、どうしてそんなことを。知らないよ。あんた何言ってんの。私たちがやったっていう証拠でもあんの。証拠は証拠。ノーミのカバンに画鋲を入れてきたよ。いいじゃんいいじゃん。どうしてノーミさんに。憎いのは黒ヶ谷さんじゃなかったの。あいつはちょっとやそっと脅したって効果がない。周りに思い知らせるんだ。クルガヤと仲良くしたら嫌な目に遭うってね。クルガヤを孤立させてやる。だいたいあいつに仲間ができたなんてちゃんちゃらおかしいんだよ。何されたって何とも思わない怪物のロボットのくせにさ。クルガヤさん。以上、証拠とやらを突きつけてみたわけだが、何か言うことは。ちょ、これか。どこの国の言葉だ。私の分かり得る7カ国語のどれかで話してくれ。まあ、今ので主犯格は2人。1人はその場に居合わせただけで、実行犯ではないことがわかる。止めもせず見ていた時点で同罪だがな。さて、どうしてくれようか。今聞かせた一部分だけでなく、陰謀の全容を全校に放送してくれようか。盗聴か、この犯罪者。貴様らに保護すべき人権があるとは思えんがな。私はあんたが許せない。存在自体が邪魔なんだよ。あんたさえいなければ去年のクラスは私の思う通りになったのに。いいよ、やってみなよ放送。そしたらあんたらがつるんでる連中全部潰してやる。みんなで仲良くしてるんだよね。そんなの壊す方法いくらでもあるんだよ。仲良しの輪とやらがぶっ壊れるまでこれは続く。分かったからもうやめてください、高宮さんって。言ってみろよ。殺すぞ。はあ、聞こえねえ。殺すぞ。え？殺すぞ。今の貴様らの顔面に触れてやろうか。二度と鏡を見られない顔になるだろうな。今は殺人者になってもいい気分だ。貴様らからの謝罪の弁を聞こうとは思わん。これに恐怖を覚えたなら二度と私に関わるな、このクズが。君については何もなかったことにするから、これ以上は関わらないでくれるか。